役所の入れご案内いたします。横下先生の安全確認の駅の入れとご時点の電車に遅れられております。次は上り方面に変わります逗子へ向かってくる電車は次3番線、もう間もなく逗子駅に到着予定です。お急ぎのところ大変申し訳ございません。次の電車は3番線、君津行きご利用ください。もう間もなく逗子駅に到着予定です。お急ぎのところ大変申し訳ございません。繰り返しご案内いたします。失礼いたしました。横須賀線5線内安全確認の影響により折り返しの上り列車に遅れられております。次の上り方面は3番線の電車をご利用ください。